それでは C3 の解説のほうに入らせていただこうかなと思います。今回の検定の中で一番簡単なフレーズです。僕のイメージとしては、今からギターをスタートするよという人でも弾けるように、楽しめるように、そんなイメージで作っているので、もしこの動画をご覧いただいている方で、まだギターを弾いたことがないという方がいらっしゃいましたら、ぜひギターを、この C3 のパートをチャレンジするところからギターをスタートしていただけると嬉しいななんていう感じでしょうか。まあ、本当にちょっとやってみれば、あ、これ多分できるわっていう実感レベルで、なんかこうできそうな気になると思うので、よければ練習をしてみてくださいませ。それでは、それでは。ずっとコードを弾いていくんですけれども、まずストロークをマスターしちゃったほうがいいですね。右手の動きです。まず、ちょっとこんな動きをやっていいですか。左手何も押さえなくていいです。これがダウンピッキング、これがアップピッキング。ダウン、アップ、ダウン、アップ、ダウン、アップ、ダウン、アップとひたすら交互に弾いていくようなやり方だということです。やってみましょうか。右手でダウン、ダウン、アップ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 。こんな感じです。で、この中から音をあと2つ抜いていきます。まあ、これだけだと簡単だと思うんですよ。ずっとこうダウンアップを繰り返せばいいだけなので、ダウンアップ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 。こんな感じだから簡単じゃないですか。あと2つ音を抜いていきます。とりあえず1個目の抜く音はここ。ダウン、ダウンアップ、ダウンアップ、ダウンアップ、ダウン、ダウンアップ、ダウンアップ、ダウンアップ、ダウン。こんな感じで弾いていきます。で、これがまたうまくできるようになったよ、なったよという場合は、あともう一つ、ここを抜きます。これが微妙に難しい。これが微妙に難しいです。ダウン、ダウン、アップ、ダウン、タッタ、ダウン、ダウン、アップ、ダウン、タッタ、ダウン、アップ、ダウン、タッタ、ダウン、ダウン、アップ、ダウン、タッタ。こんな感じで、ここの合間、を大事にしてほしいんですよ。アップを連続させるんですけれども、すぐにアップアップ、アップアップってすぐ弾くんじゃなくて、アップとアップの間にはちょっとこう隙間がある。ダウン、ダウン、アップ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 、ダウン、ダウン、アップ、アップ、ダウン、ダウン。こんな感じです。ダウン、ダウン、アップ、アップ、ダウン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 、アップ、アップ、ダウン、ダウン。ちょっとこう慣れないとなかなか安定しないんですけれども、これがこの C3 の基本のストロークになります。で、この基本のストロークといっても、本当に最初から最後まで全部これなので、これができればもう半分できたと思っていただいて大丈夫です。最初から最後までひたすら、ひたすらこれを繰り返していきます。で、その次はコードでしょうか。コード。よろしければ赤ペンを用意していただいて、楽譜のほうに書き込みをしていってみてくださいませ。まず1小節目。これはですね、A コードというやつです。A コード。本当は A アート9というんですけども、うん、でもそれを書くとちょっと面倒くさいから、もう A にしちゃいましょう。A です。ここから先 A がたくさん出てきます。もう A というアルファベットを見たら、もうこのコードを思い浮かべてください。どのコードかといいますと、これです。中指が4弦の2フレット。で、薬指が3弦の2フレット。で、できれば一番太い上の6弦は鳴らさないようにピックで裂けながら。弾いていきます。これが A です。順番に弾きましょう。まず、この1小節目、ここ A です。で、3小節目もここ A です。で、その次5小節目、ここ、これ A。で、その次ここ A。で、その次、4段目の3小節目、ここ A です。で、次のページに行って、2段目の1小節目、ここ A です。で、その次の下もここ A です。で、その次、ここ A。まあ、
この02200が同じところを探せという話、探すという話ですよね。そしてここも A。こんな感じで A が1、2、3、4、5、6、7、8、9、9箇所ありました。OK です。ここが来たら、さっき押さえたその中指と薬指の指使いをして、あのストロークをすれば OK ということです。次行きましょう。最初からまた戻るとして、やるとして、A コードをパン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 で弾いたら、これは D マイナーなんたらかんたらというコードなんですけれども、ちょっと面倒くさいので、D としちゃいましょう。D です。D としちゃいましょう。本当は D マイナーナインス、ナインスオン A とか、なんかそんな感じの名前だと思うんですけども。うん、そうですね。D マイナーナインスオン A というコードなんですけども、ちょっとそれは面倒くさいので、D です。D です。押さえ方は、中指が4弦の3フレット、人差し指が2弦の2フレット。で、薬指が2弦の3フレット。こうです。で、これまた、6弦の音を弾いてはいけないコードなので、お気をつけください。で、この D はですね、あんまり登場しないんですよ。本当、もう最初と最後だけって感じです。D の来る場所をちょっと書いていってみましょうか。まず、2小節目と4小節目。で、最後のここ。ここだけです。他では登場しません。この3箇所だけ。ちょっと覚えるだけ損みたいな感じですけども、まあ、響きがいいコードなので、まあ、その辺は頑張って覚えましょう。次、2段目スタートします。A からスタートです。で、その次、余っている人差し指で6弦の2フレットを押さえます。あとは全部一緒。この2フレットを押さえるコード、これまた F シャープなんたらなんたらって感じでいかなきゃいけないんですけれども、ちょっとそれもめんどくさいので、F シャープもしくは A プラス A と2フレットみたいな、なんかそんな感じの覚え方で大丈夫です。どういうことかと言いますと、A コードと人差し指で6、4、2フレットをプラスするみたいな、そんな感じの意味合いです。で、この2フレットは結構たくさん出てきます。ここ。あと、ここ。あと、ここ。なんか間違い探すみたいになってきましたね。あと、ここ。あと、ここ。こんな感じです。どうでしょう。で、その次の小節、これはもう全然共通しないコードです。これはもう丸々覚えるしかない。E7 というコードなんですけれども、人差し指で3弦の1フレット。中指で5弦の2フレットを押さえます。で、このコードは全部。鳴らしていく。というコードになります。E コード。で、E は割とよく出てくるので、これをメモしていきましょうか。まず、この2段目の3小節目、そしてそのすぐ下。で、その次、斜め。で、次のページに行って、ここ。で、隣ちょっと三角しておいてください。ここ三角。三角じゃなくてもいいですけども、ちょっと E の親戚がいます、ここに。E の親戚。で、その下、ここ E、ここも E。押す。だいぶ埋まってきました。だいぶ埋まってきました。E コード、これです。で、E の親戚で先ほど言ってたのは、この E コードプラス、余っている薬指で3弦の2フレットを押さえるコードです。これが親戚。で、親戚来たら、その E がまた登場するので、親戚の後は必ず E が登場するので、親戚来たら、親戚どこか行く。という感じで E コードに戻してあげると良い感じです。
あと覚えなきゃいけないコードは2つかな。あと2つだけで弾けます、この曲。次はこちらですね。2段目の4小節目。0230のパターン。人差し指が3弦の2フレット。で、薬指が2弦の3フレット。こんな感じです。で、このコードは弾いちゃいけない弦が2本あるんですよ。この太い方の6弦と5弦、2本とも弾いてはいけないコードと。なので、右手弾く弦にちょっと気をつけて。行きましょう。イントロで出てきたその Dマイナー系のコードとはちょっと親戚なんですけれども、ちょっと毛色が違う親戚という感じです。ちょっといい。で、出てくる場所はここ、ここ、あとここ、ここ。よし、だいぶ埋まってきた、だいぶ埋まってきた。で、あと覚えたのはここですかね。でも、これもちょっと。なんか A コードっぽく似てる気がしないか。どうですかね。このコードは B コードってやつなんですけれども、人差し指で5弦の2フレット、中指で3弦の2フレット、薬指で2弦の3フレットを押さえて、6弦以外を弾くコードです。この曲の中で1箇所しか出てきません。で、その他も知ってる、知ってる、知ってる。で、ここでこの D コード、さっきやった D コード、プラス中指でこの6弦3フレットをプラスするんです。コードが出てきます。人差し指で3弦の2フレット。で、薬指で2弦の3フレット。で、中指で6弦の3フレット。こんな感じのコードです。まあ、言うなれば、この D の、この D プラス3フレットって感じでしょうか。D プラス3フレット。D プラス3。こんな感じです。どうでしょう。ちょっと最初からやってみていいですか。A からスタートします。A から。で、Dマイナーに行きます。で、また A に戻ります。で、Dマイナーに行きます。で、A からスタートします。で、人差し指を6弦2フレットに持っていきます。で、次は E コード。で、次は D。直からこの時点でもういっぱいいっぱいだよという方は、本当にもうここまでをひたすら繰り返してみてください。ここまで。今、ここからここまで弾いたんですけれども、ここからここまでをひたすら繰り返すと。そうすると、これをもう一回繰り返せばいいだけなので、わりと弾きやすい。ちょっとここからいきます。2段目から。で、次は D コードに行きます。で、また A からスタートして、その次、B コード。この曲の中で唯一1箇所しか出てこない B コード。このまま D からその中指で5弦の2フレットに行くというやり方でも OK です。これちょっと押さえづらいかもしれないので、もし押さえづらかったら、この人差し指と中指をチェンジ、交換して、こういう運指でも大丈夫です。どっちもいいです。で、その次は E コードに行って、で、その次は A。懐かしの A ですね。人差し指で2フレット。で、D プラス3フレット。で、E の親戚があって、で、E コードに行きます。で、その次は A から。人差し指くっつける。D に行く。D コード。A に行って、人差し指くっつける。D に行って、D コード。OK、そしたらイントロのパターンです。A から D マイナーに行って、A で終わる。こんな感じです。
ちょっとこうね、いきなりババッとやると、なんか覚えることがたくさんな感じがしますけれども、一旦頭の中でこのポイントさえ整理できれば、あ、大して覚えることは大した量じゃねえなというふうのがわかるかと思います。ぜひ。ちょっと頑張ってトライをしてみてくださいという感じでしょうか。よろしくお願いします。皆さんの弾いている姿が見れるのを楽しみにしております。頑張ってください。それでまた違う動画でお会いいたしましょう。さよなら。